JR 博多駅の屋上広場で旅をテーマにした幻想的なイベントが昨日の夜始まりました。博多駅屋上のツバメの森広場にある鉄道神社の参道が光の切り絵でライトアップされ幻想的な空間になっています。この作品は光の切り絵アーティスト坂井敦美さんによるもので、切り絵を鳥居や参道に投影して光のアートを作り出しています。旅をテーマに海が広がる地球から月までの道のりが駅らしく線路などを使って表現されています。また旅の終着点に設置されたおよそ 2.5 メートルの月のオブジェの前では、月の中に映る影として作品に入り込んだような写真を撮ることもできます。イベントは入場無料で23日まで毎日午後6時半に始まります。